阪府高槻市にある、楠木正成の檻の、楠木正頼が、出家されて、そして天良岩っていう名前として、落職してからお寺を建立された清願寺っていうところです。高槻。そこのご住職様からちょっと話をお伺いするのに今日は来てます。じゃあこれからお話をお伺いしてまいります。一生戦って亡くなられた方が祀られてた石碑があるんですよ。その拓本がね、ありましてね、その拓本、もともとお石碑どこにあったかわかんないけども、たまたま親戚の、全然関係ない親戚のところが頂いて一個飾ってます。そうなんです。ご住職様はつながってらっしゃるんですか？いや、全然全然、私のおじいさんがそれが住職なんですよ、はい、で私のおばあさんっていう方が豊岡から嫁に来て結婚したんですけども、住職亡くなられまして、うん、お子様も亡くなられて、で私のおじいさんっていう方は新潟の方なんだけども、うん、こちらのお寺がうちのおばあさん一人なってしまったんで、養子として新潟から来られた方なんですよ。だから天家っていう、確かにね、名前ではね、天と言ってますけれども、血はもう全然つながってません。だからむしろね、ここのお寺の古いことになりますと、私ら家族よりもご近所さんの古いお年寄りの方が知ってらっしゃるんです。つい1週間ほども前にね、和田さんっていう方が亡くなられて、はい、でその方も同じ太平記に出てくる和田新法師宗賢さんのご愛の方なんですけども、はい、その方のおばあちゃんかな、この間1週間前に葬式して、で息子さんのも代になりましたけども、やっぱりあんまりご存じないですね。この近くに住んでいらっしゃるんですか？あ、そうです、高槻市にいらっしゃいます。あ、そうなんですね、はい、ちょうど私たち明日、はい、市場なーって行くんですよ。はいはい、あ、なので、はい、ちょうど和田新法師さんのお墓のすぐ鏡様のお墓もあるらしいですね、はいはい、で市場なーでも市が主催の和桜シンポジウムっていうのをずっと毎年やってあって、はい、で第3回の時に、はい、松江として話をしてほしいっていうふうに表現されたので講師をさせてもらったり、それ以来ご縁でずっと毎年呼ばれて行ってるんですけど、ちょうど明日がその日で。そうだったんですか、はいはい、東大阪にね、私天って言うんですけど、天野さんっていうね、同じ天良岩が建てられた、開基したと言われたお寺があるんですよ、親戚寺なんですけども、はい、そこのご住職はね、私よりもだいぶ詳しい方で、で、市場のあてで確か戦いがあった言ってるけども、本当はもっとね、途中で言ったらもうちょっと南の方、そういう詳しいことね、話してくださいます、大東市の方からずっと登ってきて市場のあての方に来られたみたいですね。もう改めてちょっとね、うちの天良岩さんという方のお墓を、はい、昔その東大阪の天野さんから教えていただいた資料を引っ張り出してみたら、吉野郡の下市町、貝原のところですかね、そこに実際ね、お墓があるみたいですね。現代の住職に行ったことないですけど、もともと多分あの辺りで出生された方、生まれなった方かもしれないですね。吉野とはね、やっぱりすごく関わりの深いですからね、はい、なんか行き来もあったみたいなんで、きっとそうなんでしょうね。湊川の戦いを始める直前に、はい、吉野に行って楠木正成の親子を変えられたんでしたかね。正成は行ってないですが、正成が出陣の前に吉野の方に行って、はい、で、後醍醐天皇の御陵が如意輪寺さんと、はい、ありますね、そちらの方に参拝をして、遠いところに一遍集結したいなと思って、でやっぱり吉野との関係というのはすごく深いんですよ。私ね、本当かはそこ分かんないですけど、お寺の自足ってありましてね、はい、宗教法人として出せる約束事なんですけども、はい、大阪府に出してるものなんですけどね、はい、そこを見たことはないんですけども、はい、足利の名字の方は住職になりませんっていう、なんかそういう規約が入ってるとか言ってね、で私は見たことないですけど、先代の住職亡くなりましたけども、うちのお墓がちょっと離れたところあるんですよ。でそこに
住職じゃないんですけども列外として一人いらっしゃると、でその方は足利ですっていうことをおっしゃってましたね。面白いなと思いました。これはあれですか、宗派で、いや宗派ではありません。このお寺は浄政寺の持続、浄政寺の基本として、浄政寺の、なるほど、法人として、こういう活動しますよと、規約を書いたところに書いてあるらしいですわ。なるほど。おそらく江戸時代ぐらいに作られた家訓ですかね、家訓には気を切るなというなんかことが書かれてた、珍しいなと思いました。多分この家系図っていうのはあれですかね、一般出回ってるものなんですかね。その辞書っていうのは何か出てるかな、島ピダツ天皇から始まってる。これもともと巻物だったんですけど、はい、私がコピー書きました。お寺に伝わってるんですか。伝わってます、はい。うち の家紋は供養紋で、で副紋として下がり富士に横に一望ってありますね。副紋って使ったことないですか。大体私が親戚だと認識してるその天野さんとか、茨城にいらっしゃる天野さんとか、それからもともと堺で、和歌山に今、今はどこか、今は鹿児島に行ってるし、王子さんっていうお寺もやはり供養もんで、玉造りにも森さんって方ですけども、もともと天野城南が会議だっていう人もいらっしゃって、もう特に最初の方はね、皆さんほとんど一緒なので。私がね、この楠木三男の正則の家系で、はい、私ちょうど25代目になるんですけども、あ、一緒ですね、はいはい、私25代5歳なんで、あ、やっぱりね、だいたい皆さん会われるんだけど、今のお当主の方々と話してると大体一緒だ、ほぼ一緒、25か24、はい、皆さんピタッとお時間と、私はね、でもね、詳しくないですね、茨城にね、天野さんってちょっと字が違うんですけど、お寺されてるところ、それから東大阪の泉州寺、天野さんあたりだったら、私よりは随分詳しいはずです。お写真撮ってほしいなと思ってた、その石碑の拓本、これはすごい、これはどこにあったかって書いてあるから、神主の運命って書いてあるから、書いてある。僕のおばあさんの妹さんの嫁ぎ先が大阪になんですけどね、そこのお寺から出て、蔵から出てきたいうことなんですよ。へー、草木家とはそこ全然関係ない、関係ないけど、そこにあった石碑のタコ、で私はこれがどこにあるのか知りたい、先代の住職もこれを探しに行ったけど見つからなかったので、あ、そうなんですか。どこにあるか知ってたら教えていただきたいなと思ったんです。真ん中、この崩し字、首塚って書いてあるでしょ。あ、首塚だと関心寺か、または金剛山の山中にある正則の墓って言われてる首塚、金剛山の山麓にある三つ割りの一里余り甲の家の功徳院、これ討伐に入れる、この方のずっと辞籍を書いてあるんで、でも一番最初のところに首塚のことが書いてあるんで、多分首塚に刻まれてる、はい、拓本だと思うんですけど、今首塚って言われてるのが2つあって、1つが関心寺、もう1つ金剛山の千早城のすぐ麓くらいにあるんですよ、墓碑が。でそれは一般的に楠木正則っていう三男のこのお墓だっていうふうに言われてるけど、実際は正成公の首塚だっていうのが有力な説で、だってこんな大きなもんですか、大きいですよ、大きいですよ、山の中にあるけど大きいですよ。これも同じ石碑に書いてあるんですか。わかんないです、これが親戚のお寺の蔵から出てきたって言われてるものなんで、四条ナートで一緒に戦死された方々じゃないですか、祀られてる方っぽいですね、こっちは四条ナートの方々なんで、っていうことは湘南湖の首塚かな、湘南湖の首塚だと、はい、四条ナートの湘南湖墓碑っていうのが、はい、四条ナート神社からずっと下って山道をずっと下り切ったところにあるんですけど、はい、西の方、駅に向かってあるんですよ。そこの墓碑は湘南湖の首塚です。摩擦羅湖って小三味なってました。あ、なってます。南湖っていうとどっちも指しますからね、湘南湖も大南湖も、うん、そうです ね、どっちの方かは。水戸光圀公が
墓碑を作ったことまで書いてあるので、あ、大学構成だ、だから構成ですね、これね、元禄年間に水戸港が墓碑を港側に建てましたって書いてあるので、なるほど、だからその墓にどこかに書かれた高等のね大事さっていうのをこの辺りで書いてあります。第2本誌を編纂して、はい、高等っていうのは仁義があって初めて高等っていうことを知る示されて、そして南朝っていうものはそれをちゃんと世に出すために活動されたんだっていうことをこの真ん中で、どっちかっていうと首塚の何か墓碑とかいうよりはそれの参道みたいな感じっていうイメージがしますけど、こっちは名前を見る限りは四条長手で戦死された方々なので、先代の住職がここに飾ってるぐらいだから大切なもんかな。こんなね、こんな胸を見たことない。これがさ、鏡さんの墓碑の裏にこの同じ人が名前刻んでた。四条長手神社さんに行って、こういう石碑ありませんかねって、多分だから職人さんでしょうかね、うん、聞いたら、いや見たことないですね、こんなサイズはっておっしゃってたんで昔からの神主がいないから、そこ、あ、そうだったんですか。残念なことに、その和田さん、亡くなったおばあさんがね、八幡にある八幡さん、うんうん、あそこのね、なんか三系統ある神主のなんか松江屋とか言うてあってね、田中部ですよね、旧姓は忘れちゃいました、うん、いや、うん、3系と3件あるっておっしゃったかな、うん、その地の人たちがって言ってて、うん、綺麗に、うん、すごい、うん、ここは法要、お坊さんがお着替えする部屋なんですね、うん、これ鏡さんの墓を建てはった人と同じ人だと思うんで、うん、名前にちょっと記憶があるから、うん、また詳しく調べてまたご報告させていただきます。はい、ありがとうございます。今日は本当に感動でした、ありがとうございます。役に立ちましたし、はい、というわけで、うん、この石碑の場所を探します。なんとなくヒント分かったので面白いね、うん、ありがとうございました、はい。